ございます。今日は素晴らしい卒園式を迎えることができました。卒園生一同、保護者の皆様、心からおめでとうございます。デリバッグクラスからこの5年という月日は私にとりまして感慨深いものがございます。毎日の生活、いろんなイベントはもちろん、子どもたちが一つになって頑張っている姿を見て、私は子どもたちからいろんな大切なものを教わりました。クローバーインターナショナルスクールは13年目に入ります。私はいつも常に不安、決断、失意、模索の連続であり、そしてクローバーのためにと実行したことが失敗となったり、皆様には多大な迷惑をたくさんおかけいたしました。一人で抱えることが、私自身正直挫折しそうな時も何度も何度もありました。しかし私はいつもその瞬間、子どもたちの笑顔を見ると感動という感情が思い出し、子どもたちから、そしてクローバーインターナショナルスクールを陰で応援してくださる保護者様たちに支えられ、誇りと自信を持ち、光を与えていただき、今の私があります。私は今期のレインボークラスのみんなと一緒に園長を卒園します。息子が生まれて、私はこの子に何年をしてあげれるのかと考え、13年前にクローバーインターナショナルスクールを設立しました。本当にいろんなことがございましたが、クローバーインターナショナルスクールを設立して、たくさんの素敵な可愛い子どもたちが入園し育っていき、私は本当に幸せな時を過ごしてこれました。きっかけを与えてくれた息子には、私は感謝と誇りを持ちながら、今までも、そしてこれからも生きていこうと思っています。スピーチがとても苦手な私が、今こうして立って落ち着いて話していることが、そしてこれが最後のスピーチになるということが、まだ信じられません。この場をお借りいたしまして、クローバーを信じていただき、この素晴らしい日々を迎えることができ、保護者様の温かいお力添え、そして明るくご立派にご成長され、クローバーインターナショナルスクールを卒園され、羽ばたこうとしている子どもたち、そして今日初めて自分自身に心より熱いエールを申し上げます。私は今期の卒園される子どもたちとはすごくいろんな思い出がございます。一緒に卒園できるということは、私の一生の思い出となり、忘れることはないでしょう。今日で私はクローバーインターナショナルスクールの園長を終わります。次からは保健先生になります。皆様どうか保健先生に明るく公平先生をよろしくお願いいたします。みんなクローバーインターナショナルスクールを思い出に、それぞれ羽ばたいていってください。私もさらなる良いスクールにするために進んでいきます。今日は皆様本当にありがとうございました。